ピューロは、イタリア共和国ロンバルディア州、ソンドリオ県にある、人口約1900人の基礎自治体。ソンドリオ県北西部、バルキアベンナに位置するコムーネ。メラ川下半に位置するピューロの集落は、キアベンナから北東へ 2km、サンモリッツから、西南西へ 37km、県と、ソンドリオから。 西北西へ3 9トル、州都ミラノから北へ9 9トルの距離にある。の域は南北に細長い。バルディ、レーダムの建設に際して、イタリアとスイスの協定によって、領土交換が行われた結果、バルディレーダムの停滞を含む土地がスイスに、割上されている。隣接コムーネ隣接するコムーネは、以下の通り。CH は、スイス領。 CH グレーンはグラウビュンデン州所属を示す。村域の南半分はメーラ川の流域である。メーラ川は東から西へ流れる。村域の北半分を占めるバルディレイはライン川水系のレノディレイ川が作る谷筋である。バルディレイはライン川の周水域に属するイタリアで唯一の地域である。レノディレイ川をせき止めてバルディレイダムが建設されており、 人工湖である霊湖が広がっている。イタリアの地震リスク階級では3に分類される。広域行政組織である山岳部共同体、バルキアベなナ山岳部共同体を構成するコムーネの一つである。ピューロには以下の分離集落がある。ありがとうございます。